今年のツール・ド・フランスはアイルランドから始まった。そしてフランス国内へ平坦でハイスピードのステージ、18日には個人タイムトライアル。7月21日恒例のピレネーステージに入る。ピレネーを過ぎるとプロヴァンスを通り、いよいよアルプスに挑む。グルノーブル、アルベールビルを経てサッカー日本代表の合宿地エクスレバンへ。最後の個人タイムトライアル。8月2日パリ・シャンゼリゼのゴールを目指す3850キロの旅。